忍び刀七人衆。それは、霧隠れに存在した、特殊な7本の忍刀を使いこなす、忍び集団。今回は、ボルトに登場した、新、忍び刀七人衆を紹介していきます。動画が面白かったら高評価を。気になることがあったらコメントで教えてください。かつては、ちぎりの里、と呼ばれていた霧隠れの里ですが、今では、観光事業に力を入れており、平和が訪れていました。しかし、過去のちぎりの里を取り戻そうと、革命家気取りの集団が現れました。それが、星垣静馬が率いる、新、忍び刀七人衆です。構成員と所有する忍刀。上刀、縫い針、ヘビイチゴ。小柄で派手なメイクを施し、上品な話し方をするが、性格は残忍で、霧隠れの若手では高い実力を有し、一方で、自身の力を過信し、他里の忍びの実力を根拠なく見下す悪癖を持ちます。戦闘では素早い身のこなしを見せ、縫い針の特性を使いこなしていたかに見えましたが、長十郎相手に全く相手にならず、いざ攻撃される側になった時には取り乱した末に、一撃を加えられて気絶し、敗北します。爆闘、しぶき、鬼ゆず一郎歌。冷静沈着で、格式ばった話し方をし、戦闘時高みの見物を決め込み、いかにも、俺はできるやつ感を出しながらも、岩塀に何の見せ場もなく倒された、刀の扱いも、己の力量も見誤っていた、新七人衆の、実質ナンバー2。トントウ、兜あり、笛吹き巨峰。犬神家に出てきそうな巨漢の持ち主。怪力キャラ特有の、思考がおろそかなやつで、他の新七人衆同様、刀は使いこなせていない、ウドの大木。弾頭、首切り棒長、尾道八作。粗暴な不良少年で、アフロ軍曹。戦闘中、俺にはこれしかないんだ、と首切り棒長を抱えていたが、その拠り所すら使いこなせなかった、実力不足のヤリラフィー。先任者の、ザブザに謝ってほしいところではある。雷刀、牙、黒スキ軍団。かつて、忍び刀七人衆に名を列した、黒スキライガの一人娘で、おそらく、新七人衆の中で、一番刀を使いこなせていたキャラです。戦闘シーンでは、車輪ガンを開眼しているサラダと接戦しており、多彩なライトンを使いこなし、雷刀、牙を、歴代七人衆レベルに、使いこなしていた、本物の実力者。総統、ヒラメカレイ、唐立神楽。四代目水影、櫓の孫で、長十郎の側近を務める実力者。明るく、礼儀正しい人物だが、刀を持つと見境なく人を傷つけてしまいます。アカデミーの先輩でもある、星垣静馬に恩があり、新七人衆として、クーデターに加担させられることになります。しかし、ヒラメカレイを使いこなすには、まだまだ未熟で、事件後、長十郎による鍛錬を受けています。大東、サメ肌、星垣静馬。ちぎりの里への回帰を目指す、クーデターの首謀者で、星垣貴様の血縁者。胸元にはかつて、神楽が暴走した時につけられた刀傷があり、それを用いて神楽を利用し、7本の忍刀を手に入れました。サメ肌と水遁を駆使し戦っていたが、チャクラを欲したサメ肌の暴走によって、取り込まれてしまい、神楽とボルトに倒されてしまいました。以上が、新、忍び刀七人衆についての動画です。いかがでしたか？結末は、分担以外が、全く刀を使いこなす実力を持ち合わせていなかった、という宝の持ち腐れ集団となりましたが、忍び刀七人衆を一時的にでも名乗ることができてよかったですね。それよりも、木の葉のアカデミー生の強さが異常と感じました。今回は以上です。また次回の動画で、